注意、この動画にはイカの成分が含まれています。それでもいいよって方はゆっくりしていってね。はい、どうも皆さん、メイリンです。昨夜です。今回からはついに水星の魔女のモビルスーツ解説をしますよ。お、やっと始まるのね。とりあえずはプロローグからですけどね。本編にもめちゃくちゃ関わってくるしね。それでは、記念すべき第1回に解説するモビルスーツはこれです。ガンダムルブリス。地球で設立されたオックスアースコーポレーションが開発した試作モビルスーツ。本機の最大の特徴は、騎士などの福祉工学を担当する革新的な身体機能拡張技術。ガンドをモビルスーツ用に発展させたガンドフォーマットを採用したことにあります。もともとは騎士の技術だったのね。ガンドフォーマットを搭載し、領域横断的な戦闘能力を獲得したモビルスーツはガンドアームと呼ばれ、やがて世界はそれをガンダムと呼ぶようになりました。アドステラの世界ではガンダムの定義がそうなってるのね。武装として次世代軍隊遠隔操作兵器システムガンビットで構成されたコンポガンビットシールドを装備しており、コンポガンビットシールドは必要に応じて分離し、ビットステーブとして運用可能です。最初からファンネル武器持ってるの強いわね。また、ビットステーブをバックパックに接続することでビットオンフォームと呼ばれる機動性能向上形態に変化します。主な活躍、機動戦士ガンダム、水星の魔女、プロローグ、初登場作品。ガンドフォーマットの実験機としてオックス社のフォールクバングで開発が進められていましたが、ガンドフォーマットの接続リンクテストをクリアできないまま開発が難航していました。レイヤー33からのコールバックとか言ってたもんね。その様子はカルドナ帽子で赤ん坊と例えられました。まだ起動できてないしね。その後、カテドラルのドミニコス隊が進行した際、偶然カルドによってバイタルを登録されていたエリーの手によって未解決だったガンドフォーマットのリンクが確立。エリーの母であるエルノラの操縦により出撃しました。これ別に誰が操縦してもいいのね。3機のハイングラを撃墜し、ベギルベウと交戦するものの、アンチドートで行動不能になり左腕を失い、駆けつけたナディムのステミの援護を受けて爆破炎上するフォールクバングを後に戦域から離脱しました。プロローグから重すぎる、重さの次元が違う。装備機能、ガンドフォーマット。福祉工学を担当する革新的身体機能拡張技術ガンドをモビルスーツ用に発展させたインターフェース。これを使用することで領域横断的な戦闘能力を獲得しました。普通のモビルスーツより1世代上がった感じかしらね。ガンドフォーマットは機体とリンクした際のデータストームによって生じる登場者へのダメージが生命倫理の観点から問題視されており、ルブリスはその問題点をクリアしガンドフォーマットの健全性を証明する機体となるはずでしたが、逆にそれが開発を難航させる要因となっていました。まあ安全性を追求するとそうなるわよね。ビットオンフォーム、ビットステーブをバックパックに接続し、機動性能を向上させた形態。スピードの強化だけでなく、あらゆる姿勢においてモビルスーツの域を超えた加速と精度を示します。ファンネル系の兵器で自身の強化にも使えるってなかなか見たことないわね。ビームサーベル、モビルスーツの標準的な携行装備である近接戦闘用兵器。通常はバックパックの上部にマウントされています。レシーバーガン、ガンダムルブリスの携行火器、連射性の高いビーム射撃が行えるほか、巨大なビーム波を形成ブレードオンし、ビームブレードとしての運用も可能。アニメだと9話のエアリアルが使ってたわね。騎士用時はバックパック中央部にマウント可能。ガンビットライフル、レシーバーガンは前後にビットステーブを接続することでガンビットライフルにバージョンアップします。この状態では、高出力ビームの発射機構がアンロックされます。貫通力とかも高そうよね。コンポガンビットシールドビットステーブ、ガンドビット、通称ガンビットと呼ばれる次世代軍隊遠隔操作兵器システムで構成されたシールド。シールドは7機のビットステーブに分離し、水力変更ノズル方式を採用した姿勢制御用スラスターと、内蔵したビームキャノンの連動によって多彩な立体攻防を行います。最初からビット持ってるのチートでしょ。ルブリスのバックパックやレシーバーガンと接続することで機体の機能を向上させる役目も担っています。関連機体、ガンダムルブリス、量産試作モデル。ガンダムルブリスの量産タイプ、ガンダムルブリスウル、ガンダムルブリスソーン。量産試作モデルをベースに大幅なアップデートが施された機体。アップデートっていうより一から作ってないこれ？ガンダムエアリアル、水星で開発されたガンドアーム。ルブリスの回収機であり、シェルユニットやビットステーブなど、複数の共通点を有します。後継機かと思ったら回収機だったのね。立体物は HG があります。続いて解説するモビルスーツはこれです。ガンダムルブリス量産試作モデル、オックスアースコーポレーションが開発したガンダムルブリスの量産試作機。基本形状はルブリスと同一ですが、頭部アンテナが配され、背部にはガンビットを格納した大型ランチャーを装備します。巨大なランチャーが目を引くわね。機体色もブルーグリーンを基調としています。オックスアースによってフロント第3自治区などに販売納入されていましたが、ガンドフォーマットの欠点はそのままであり、それがバナディース事変の延々となりました。人が廃人になる可能性がある機体を販売するってヤバすぎでしょ。販売された機体は、その後ガンダムルブリスウルやガンダムルブリスソーンへ回収されることになります。主な活躍、機動戦士ガンダム水星の魔女、プロローグ、初登場作品、複数機がオックスアースによって販売され、フォールクバングにも2機が配備されていました。ドミニコス隊の襲撃を受けた際にはナディム様やガハイングラを1機、ウェンディオレントが2機撃墜しましたが、ウェンディ機は後に現れたベギルベウのアンチドートによって無力化撃墜されます。いや、アンチドートが強すぎるわねこれ。
ナジムキモエルノラ、エリーハ娘を守るためにベニルベウに特攻し、撃破されています。ハッピーバースデーブリュー。装備機能、ガンドフォーマット。福祉工学を担当する革新的身体機能拡張技術ガンドをモビルスーツ用に発展させたインターフェース。これを使用することで、領域横断的な戦闘能力を獲得しましたが、量産試作モデルはデータストームの問題を解決できていません。ルブリスで改善しようとしたんでしょうね。パーメットスコア3を発動するとパイロットへの身体的な負担があるらしく、赤い文様のようなものが浮かび過呼吸を起こしてしまいます。だいぶ辛そうだったわね。ビームバルカン、頭部に2門装備されたビーム機関砲。ビームライフル、量産試作モデルの主兵装となる超方針のビームライフル。バレル部分がだいぶ長いわね。ガンビット、背部大型ランチャー20機格納された次世代軍隊遠隔操作兵器システム。スウォーム兵器とも呼ばれ、一つ一つが独立した思考構造を持ちながら、群れ全体としてもまとまりのある行動をとります。え、考えて動くってこと？ガンドフォーマットを介して直感的に指示を出すことができ、デッキに吸着させ、自爆する運用が可能。ただし、ガンビットが破壊された際にはそのフィードバックが搭乗者に襲いかかります。つまり10回もフィードバックの苦痛に耐えないといけないのね。やっぱり欠陥兵器では？関連機体、ガンダムルブリス、ガンダムルブリスの試作タイプ、コンポガンビットシールドなど、独自性の強い装備を有します。ガンダムルブリスウル、ガンダムルブリスソーン、量産試作モデルをベースに大幅なアップデートが施された機体、立体物はありません。今回の解説はこれで終わりですが、どうでしたか、昨夜さん。そうね、どちらもガンドフォーマットを搭載した機体だったけど、あんな風に廃人になるんだったら乗りたくないわ。私もそう思いますね。量産試作モデルはプレ版で出るのかしらね。変更点が色と武器とバックパックと頭部だけなんで出ると思いますけどね。今回の解説はこれで終わりですが、もしよかったらチャンネル登録や高評価、ベルマークの通知もしてくれると嬉しいです。Twitter もやってるからそっちもよろしくね。あとコメントとかで解説の感想、こんな機体を解説してほしいとかあったら教えてほしいわ。それでは、ご視聴ありがとうございました。